はい、参議院議員会館より NHK をぶっ壊す。本日、令和元年11月26日火曜日、時間は18時29分です。NHK から国民を守る党、参議院議員の浜田聡です。明日、11月27日水曜日、参議院本会議で、法律案の決議が、4つあります。で、そのうちの1つですね。地域人口の急減に対処するための特定地域づくり事業の推進に関する法律案。この動画の目的は、この法律案の賛成、反対、棄権に関してアンケートを募るというものであります。動画のですね、左上の方にエクスクラメーションマークが出てきますので、そこをクリックすると、賛成、反対、あと棄権のをですね、という表示が出てくると思いますので、もしよろしければですね、アンケートの方参加いただければと思います。はい。で、はい。ちょっと該当する法律案をですね、参議院のページの議案情報というところから見ていきますと、何かな。これですね。はい。こちらもですね、ちょっと提出法律案というのがまだ、この参議院のページには載っておりません。はい。はい。一応ですね、衆議院で、可決したということは書いてあります。というわけで、衆議院のページを見てみることにします。議案というところからですね、見ていきますと、ちょっとね、結構たくさんあるんで、分かりにくいですけど、第198回の国会でもですね、一応この地域人口の急減に対処するため特定地域づくり事業の推進に関する法律案というのがあるんですが、その2回前の国会ではですね、撤回されてるんですね、この法案。で、再度、今回、法律案ですね、ありまして、衆議院では可決して、今回参議院での、採決となります。経過が今後ですね、日本共産党が、反対と、他はですね、基本的には賛成ということで可決しております。そうですね、令和元年11月21日に、衆議院で可決しております。はい。ということで、はい、ちょっと一旦戻ってですね、この法律案の本文の方を見てみようと思います。で、ここかな。提出時法律案。ここを見ると、こうですね。下の方に、目的が書いてありますので、その目的のところを見ようと思います。理由ですね。はい。地域人口の急減に直面している地域において、地域社会及び地域経済の重要な担い手である地域づくり人材が安心して活躍できる環境の整備を図ることが喫緊の課題であることに鑑み、特定地域づくり事業協同組合の認定、その他特定地域づくり事業を推進するための措置等を定めることにより、特定地域づくり事業を推進し、合わせて地域づくり人材の確保及びその活躍の推進を図る必要がある。これがこの法律案を提出する理由であるということで、明日参議院本会議でこの法律案の採決がなされます。この動画の目的はですね、この法律案に、賛成、反対、棄権のお投票をいただくこと、そして、ご自由なですね、意見をですね、いただくことですね。アンケートに関してはこの辺に、動画のこの辺に出てきます。はい。ご自由なね、コメントをいただければと思います。
まあ、もちろんね、よくある意見としてはやっぱりちょっとよくわからないというところでありまして、まあ、それに関してはまあ正直、そうとしか言いようがありませんが、まあ、我々ね、将来的には、こういった法案一つ一つの法案、直接民主制、インターネットでの直接民主制ということで、賛成反対をですね、皆様のご意見に、委ねようという方針ではありますが、まあ、そのですね、準備段階という形で、こういった動画を作っております。はい、というわけで、もしよろしければですね、このアンケートの方を参加いただければと思います。最後までご視聴ありがとうございました。本日ですね、あと2つですね、法律案ありますので、その動画を順次作っていこうと思います。参議院議員会館より NHK をぶっ壊す。ありがとうございました。